本日は6月、2021年6月の5日になりますね。10年前の医療は現在の医療にあらず、医療というのは常に進化する学問であり、実学です。新型コロナもね、少し高止まりしてますけども、だいぶ落ち着いてはきたみたいです。それから、ワクチン接種もね、始まってます。うちも5月17日からですかね、ワクチン接種して、今回で3週間目ですから、次から1週分2回目ということになりますけども、ね、かなりの方がだんだんと安心感を得られるようになってますんで、ワクチンの順番は必ず、出てきますというか、もうすぐ出てきます。9月になればもう希望者全員ね、接種対象者全員にはワクチンが打てるんやないか、そういうね、体制が十分できてくると思いますので、もう少しね、漂うものに関して、換気とマスクで、頑張ってください。それではですね、アーカイブいきますけども、シミは保険で取れるのということで、顔に小さなかさぶたのような盛り上がったシミがいくつかあります。単位で脂漏性角化症と診察されましたが、その際は施術しませんでした。シミを除去するのに保険適用内でしょうか、よろしくお願いしますということなので、こちらに質問が来てますけど、申し訳ないんですけども、うちはですね、基本的にシミっていうのはもう美容医療に入るということで、自費でしてますね。保険診療ではしてないんで、そこはね、ご理解いただいて、でもよければという形で来てください。それではね、時間余りましたんで、失礼します。ハートのエース。このハートのエース。ハートのエース。好きなところに入れます。好きなところに入れて、このハートレース、どこに入ったかもうわからない。ぐちゃぐちゃになってますからね。わからない。でも、あなたのハートのエースだけが、表に飛び出してくると、いうことになります。ハートのエース。ハートのエースだけは飛び出すかは違いますよね。ハートのエースだけは飛び出す。ここは全然違う。